怖かった。怖かった。カメラ嫌いよね。携帯怖い。もう違う。カメラ嫌いな。絶対見んだよ。怖い。携帯が怖い。どうした？こっち。そこに座る。ここに座られたら。おい、どこなの？顔が見たいんですよ。顔が見たいのよ。ももちゃん。全然見えん。何にも見えん。落ちてる。あ、美味しいのだけ食べてる。